し、羽が生え変わっている途中のペンギンたちが後ろの方にいますけど、わかりますか？ちょっと羽がですね、モコモコとしていてですね、一部がですね、剥げちゃっているペンギンいますけどね、ちょうど今真ん中にもいます、後ろの方にいますけどね、羽が生え変わっている途中です。はい。そうそうですね、ペンギンの方の空間に戻り、扉が開きましたけども、階段もですね、難なく、上がっています。前回ではですね、もっと高い段差をですね、飛び越えることも確認できていますので、これぐらいの段差はペンギンたちにとってはとても、簡単なことなんですね。はい。で、このペンギンたちですね、足見ていると思いますけれども、これですね、人間でいうと、くるぶしから先のところが見えているので、じゃあこのですね、太ももやふくらはぎのところはどこにあるかというと、体の中に隠されているわけなんですね。まあ、人間で言うと、しゃがんだ状態で歩いているわけです、ね。はい、どうやらですね、最後の9番ですけども、あまり上がりたがらなかったですね。私のプレッシャーで今上がっていますね。ちょっとかわいそうなんですけども、ペンギンのプールの中に戻ってもらいましょうかね。はい、最後残っちゃったのが、25番聞いて今年生まれたヒナですね。4羽のうちの1羽ですけれども、ちょっとこの下の方が気に入っちゃってるんですかね。はい、行くよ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 。最近もなんか人間に慣れすぎちゃってこうなってて簡単に持ち上げられております。はい、帰りますよ。はい、最後自分で帰って、はい、どうぞ。はい、これでですね、リンク終了となります。ありがとうございました。